セリーグ DNA4、二中日、2024年8月20日横浜、DNA の2番手、中川総が氷リリーフで今季3勝目を手にした、4対2の5回、先発大抜きが西し満塁としたところでマウンドへ、4番、細川を右肘に仕留めた、6回も続投して1回3分の1を1安打無失点、オリックスから遺跡のサブマリンは、僅差の場面での登板があるぞ、と言われていた、準備して抑えられてよかったと喜んだ。